行くぞレアード。アンデッドどもを抑えるぞ。お待ちください。先日のモンスターとの戦いで受けた傷の方は大丈夫なのですか？あのドラゴンとの戦いで受けた傷か。普通のものならば死んでしまってもおかしくない傷なのですよ。どうか無理だけはなさらないでください。すまぬな。無理はせぬ。心配は無用だ。ただ民を守る軍人として。レオン様に続け。モンスターどもを撃退する。我が敵を撃て。者たちを癒すたまえ。
他の者に力を。姫の邪魔はさせんか。者に力を。他の者に力を。世の中まだまだ知らないことだらけだよ。
まだ傷が癒えてはいないのか。やはりドラゴンを一人で相手にするのは無理があったか。ソニア様。ソニア。なんということだ。あんなに優しかったソニアが。見事だ、エルヴィン。敵ながら大したものだな。とりあえず、礼を言わせてもらおう。いや、礼には及ばぬ。清流騎士団として、あの者の行いが許せなかっただけだ。すまないな。傷の方は大丈夫なのか？敵の心配をするとは、変わった男だな。レオン、お前に聞きたいことがある。なんだ？言ってみろ。無益な争いを嫌うお前が、なぜ軍に身を置く？戦いは悲しみしか生まないことぐらい、分かっているだろう。私には耐えられぬのだ。力のない女子供が、戦いの犠牲になることが。誰かがこの世から争いをなくさねばならぬ。だが、このまま待っていても、戦争がなくなることはない。ならば、血塗られた道を歩むことになろうとも、絶対的な力の統治による平和を目指そうと思ったのだ。確かにそれは、真の平和と呼べるものではない。だが、この戦乱の世よりはずっとマシだ。確かに。それも一つの考え方かもしれないな。エルヴィン。人間一人の力では、この世界を戦争のない世界にすることなどできるはずはない。強力な国家による統一こそが、この大陸から、世界から無益な戦いを終わらせることができる。どうだ？私と共に、この戦乱の時代に終止符を打ってみないか？確かに。この世界に真の平和をもたらすためには、強力な力を持った国が必要だ。みんな、ここでお別れだ。俺はレオンと行くよ。エルウィン、帝国に行っちゃうの？ああ。確かにこの戦乱の世を鎮めるには、強力な力を持った国家が統一するのが一番だ。帝国にはその力がある。それに、レオンを見ていると、私利私欲のために動く男には見えない